はい、こんにちは、タックでございます。本日はですね、12月25日クリスマスに撮影しております。でね、風邪をひいてしまいましてね、ちょっと喉もガラガラなんですけどもね。で、おそらくこの動画がですね、今年2023年最後の動画になるんではないかなと思いますけどもね、やっていきたいと思います。で、今回の内容なんですけどもね、商品紹介ではございません。まあ、しなきゃいけないよね、案件もあるんですけども、まあ、今年最後なんでね、愚痴動画で締めくくりたいと思います。で、何の愚痴かと言いますと、今年の9月にアップしました、通販系アプリテムについてでございます。まあ、おかげさまでね、まあ、皆さんも興味あったのか、1万回再生を超えまして、注目されてるわけなんですけども、ね、たくさん、この商品に愚痴ですかと。今更ね、この系のね、商品に愚痴なんてね、言いませんよ。今回はね、運営の仕方っていうんでしょうかね。それについてね、ちょっとね、愚痴りたいと思っております。テムを使ったことのある方だったらわかると思うんですけどもね、最初にね、お友達紹介キャンペーンのね、広告が出るんですよ。なんかね、自分の欲しいものをね、5品選んで、で、なんかルーレットとかね、くじとか引いたら、その5品分のね、金額がこう、どんどん安くなってね。で、最後のミッションは、友達紹介してくれと。で、その友達が、登録、したら、そのあなたの選んだ5品をね、全部無料にしますという、若干怪しいやつ。でもね、一応やってみましたよ。そしたらですね、なんと、はい、やったね、お客様の招待が承認されましたと。でね、よしということでね、これで俺もね、選んだ5品もらえるぞと。で、それでちょっとレビューとかもしようかなと思ったんですけどもね。で、確認ボタンしたらね、こちら、報酬は期限切れです。え、どういうこと？と。でね、これね、よくよく見たらね、右上にルールっていうのがあるの。ちっちゃいボタン。で、これを押したらですね、見てください。こんなね、定款、約款みたいなルールが出てきたんですよ。まあ確かにね、ルールって言われたらね、ルールを見ない方が悪い。でもさ、こんな右上に小さくあってさ、見つけたとしても、これ読むかなという感じです。なんかね、ルールでは、そのもらえる5品をね、48時間以内に注文しなきゃいけなかったらしいんですよ。でもだってね、その紹介された方がいつ登録するかわかんないじゃないですか。いやー、もうね、ちょっとイラっときましたね。まあ、でもこれはね、ちょっとネタになるかなと思いまして、サポートセンターに連絡しました。さすがにあれはひどいと。あんな右上にね、小さくね、ルールなんていうボタンあってもね、気づかないよと。そしたらね、こんな返信が来ました。お問い合わせいただき、ありがとうございます。私たちはあなたとコミュニケーションを取ることができて嬉しいです。僕は嬉しくないです。ご不便をおかけして申し訳ありません。私たちは、公正かつ透明なルールに基づいて活動を行っております。活動ページには詳細なルールが記載されていますので、開始時間と終了時間を確認してくださいと。ご意見や提案をいただきありがとうございます。私たちはこれらのフィードバックを考慮し、より人間的なルールに改善していく予定です。あなたの失望を理解しており、私たちの立場をご理解いただけると幸いです。あなたの言ってることもわかるけども、うちらの言ってることも理解してくれと。まあそんなようなね、内容だったんですよ。で、さすがにちょっとね、俺もまたカチッときて、あれが公正かつ透明なルールですかと聞いたの。そしたらですね、その返信、テムカスタマーサービスチームにご連絡いただきありがとうございます。私たちはあなたと連絡できることを嬉しく思います。僕は思いません。あなたのフィードバックを受け取り、イベントが引き起こした不便についてお詫び申し上げます。
ご迷惑をおかけして申し訳ありません。あなたのこのラウンドの活動が完了していないため、5つのギフトを提供することができないことを非常に申し訳なく思いますが、200日本円の保証をあなたの残高に成功保証しました。あなたのサポートに感謝しています。次のラウンドの活動に参加して無料のギフトを手に入手し、活動の締め切りに注意してくださいと。まあ、要するにですね、あなたが、ルールに則ってないから、5つのギフトは提供することができないと。で、結局ですね、240円分やるから我慢しろと。それでなんか買えと。なんかね、だったらいらないよね。なんかね、余計に腹立ったというかね、馬鹿にしてんのかと。240円ですよ。ね、そんな風にね、思ってしまいました。で、誤解を招かないように改善すると言ったんで、変わってんのかなと思ってみたところ、変わってませんでした。もうね、確信犯です。ということでですね、もう楽天といい、GoPro といいね、カスタマーセンターってね、なんかほんとね、最近役に立たないなと思いましたね。で、共通するのがですよ、担当者によって判断が変わって、さらにその前の内容すらですね、共有できてないと。まあこれがね、お客さんをね、イラつかせる共通点かな。もうね、楽天も GoPro もそう。最初はね、こう、親身になって、あ、なんとかしてくれるのかなと思ったらですね、次の担当者は、もう、全く違う言葉ね。前の担当者ができるって言ったのに、次の担当者はできないと。なんかね、もう、こう、ってなりますよね。ということでですね、2023年の最後の動画は、愚痴動画っていうかですね、毎年、最後の動画はね、愚痴動画で締めようかななんて、そんな感じで思ってる次第なんですけどもね。まあ皆様も、インフルエンザ、ね、この冬ね、本気で流行ってるんでね、体調に気をつけて、良いね、新年をお迎えくださいませ。ああ、そういえば、最近ですね、曲作りにちょっとね、ハマってまして、とは言ってもね、まだ、前にアップしたね、曲しかできないんですけども、で、今もう2曲目っていうか、昔作曲した曲、作詞作曲した曲に、またボーカロイドでね、曲を入れようと思っております。で、また新しい曲もね、作りたいんですけどもね、これがまたね、なんか最近やっぱすごいですね。自動的にこう、ハモるっていうのかな。すごく綺麗なね、コード進行を、で、こうね、入力してあげると、きちんとハモってくれるやつとかですね。あとはね、いろんなコードパターンっていうんでしょうかね。そういうのがですね、この年末、セールをやってまして、それもね、80% オフみたいなね。で、ちょっと二つぐらい買ったんでね、ぜひ、ちょっと新しい曲を来年はね、2、3曲作りたいなと思ってるんでね。またその時はですね、また公開したいと思いますんで、よろしくお願いします。はい。ということでですね、来年、2024年もですね、このタックチャンネルをよろしくお願いします。ということで、チェス。